そうそう。なんか、だから苦じゃなくなってんだよね。今まではその、なんやろ、ね、しんどい思いとかもあったかもしれんけどね。うん。うん、最初でもね、いつも常にいてくれる人がいるから。うん、それな、ほんまありがたいよな。うん、しかも何が嬉しいって、この時間帯って配信してるやつが少ないから、少ないね。票数が増えるっていうのが嬉しいよね。うん。うん、うん、全然増えん。まあ、なんでか教えたのか。うん。俺の息が臭いか関係ないか。そうだね。やがましいわ、お前。そうだねじゃないね。匂ってないやろ。うん。常夏みたいに最終日の10秒前にユニバな、そうやねん。わっさ、そうやねんな。それが一番感動すんねん。そういうこと、そういうこと。うん。セナちゃんにもユニバ投げとこう。セナちゃんにも。じゃあ、俺はね、あの、こないだ、リリニャンと対決してるときに、セナちゃんが投げてきたんやけど、ユニバを。リリニャンから投げてきたから、リリニャン側に投げてきたから、俺はもうリリニャン、てかやられまくってんのセナちゃんには、うん、1回だけだよ、ね、いや1回で何回かあるぞそれ多分。え、そうだっけ。うん、いや覚えてないぐらい投げてるってことや、うん、すごいよ。リリアンこの間そう、リリアンこの間ユニバーくれたんよ。あ、お返しするタイミングがたまたま俺が対決してた。そうそう、朝じゃん、私配信終わるの朝じゃん。あ、そうか。だ別に俺に悪意があるわけじゃないってことよね。え、全くない、うん、あ、そうですか。へえ、うん、悪意のないユニバが一番傷つくんや。いくぞ。ごめんね、みちゃん、誠くんありがとう。ごめんねーが、もう寝てんねん。リナバラうめ、ユミありがとう。そうなの、キリア、そうなの、そうそうそう、キリア、そうやな、ユコバラうめ、そうやな、最終日翼くん、おはよう。あの、トロミンに投げようかな。プロドラトロミさんと付き合いそう。はい、釣り合いそう、カナベバランマ。釣り合いそうって言ってた。付き合いそう。付き合いそうって。うん、お前、あの、セダちゃんもそうやし、あの、トロミンも、人妻や、うん。人妻っていうか、あの、シングルマザーや、二人とも。そうだね。うん。付き合いそうなわけねえだろ。気まずいわ。残り20秒や。言うぞ。出すぞ。俺はユニバでセダちゃんにやられた側の人間だ。結構なんて？これはシングルマザー全域的に回したぞ。なんでやねん。え、お、市民、初見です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 、初見食べて、食券食べて、食券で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 、しわっちー、初見です、スペシャルゲスト。翼くんばらありがとう。けんや。翼くんばらありがとう。まいつも来てくれてありがとう。初見じゃねえ。初見じゃねえよ、けんやは。マブダチだ。まあ、何？彼氏ができたかもしれない。いつも先の恋のままでもらえた。セナちゃんに？うん。お前誰じゃないねん、大阪市民。お前誰じゃない？え？え？誰？プロソロ？土屋くん。くだらねえ。くだらねえわ。あいつ嘘ばっかつくからな。お、大阪市民笑ってる？もしかして。それね、コメントであったんだな、それ読んだだけでしょ、どうせ。まあまあまあ、そうね。何やねん。愛は子供いても好きなら関係ないでしょ。何言っとんねん、キリア。かっこいいこと言うな、お前。確かに。まあ、セナちゃんは子供いてもな、俺のこと好きっていう、まあ、うん、恋心はもうな、芽生えてるっていうのは、まあ、うん、見たらわかるから、顔に好きって書いてあるわ。もう、あの、目の奥、ハートになってっから、プロソロおもろいわ、ケンヤ。うまぁ、シングルマザー愛してるぞ。うん。え、だからその、え、土屋くんってセナちゃん知ってる？土屋くんってセナちゃん。知ってるよ、最近よくコラボするよ。あ、コラボですね。あいつさ、マジムカつくのが、なんか俺よりランク下やってん。その日曜日の締め日。うんうん。その、暫定的には。でも、最後の1、2時間でまくられて、あいつの方が順位上行っちゃって、うん、めっちゃムカついてん。あいつ、すぐ嘘つくから。うん。うんうんうん。そうやね。実は残り10秒で。あ、いや、こう終わってから。行くぞ、集中しろ、みんな。まさやまるんま。ケンヤ、ありがとう、マジで。来るぞ。セナちゃんのカウンター来るかもしれん。まさやまるんま。向こう4や。4連勝してる。来るぞ、来るぞ。負けた。来ないハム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 。まあ、これが、視聴数136人。
フラッシュワンさん日本一の男のビッグジャックだー、アゴイトイカピーカイヤー最高というわけで、セナちゃんの愛しの恋人をプロソロ版プレイヤーから喋ります、うん、はい、1位大阪また飯食おうや、初見ですだけで2000ポイントはエグい、ありがとう、俺のことを面白いって言ってくれて、そうだよ、俺のことを面白いって言ってくれてんけど、俺はケンヤのことの方がね、ケンヤの方が面白いって思ってるよ、またコラボしよう、まあ本当にありがとう。そしてのんのんさん、はじめましてありがとう。ゆうこもありがとう。みんなまとめてお仕置きしないよ、どうぞ。たかぽんありがとう、つばさくんありがとう、まことくんありがとう、ぴーちゃんありがとう、たかぽんありがとう、あつなりありがとう、あとげすたぶんもありがとうございました。うん、俺隣の方初見です、マジ。先週はね44位でね、もうほんまね、もうトロミンとかのみんなのおかげでね、記録更新ができたわけだよね。うん、クリームメロン、いやいやそんなことないよ、元気だね。いや、わかんないよ、もうモテてないよ別に。何話してるんだろうね。みんなタップお願い、タップお願い。誰が何時から話してるの？あ、俺けど昨日の9時ぐらいからかな。うん、え、そうなの？そう、昨日の締め日だから早めにやろうと思ってね。勝った。はい、私8時からしてる昨日の。まあ、勝ってどこで、まあけど、じゃあ俺な、あけどそっか、セナちゃんも大体同じぐらい、昨日も配信してたか、昨日っていうか土曜日も。うん。だ俺ね、多分、めっちゃ喋るし、めっちゃ動くから、寝る時間長いのよ。うん、俺ね、土曜日終わって、うん、9時から夕方まで寝てた、昨日か。夕方起きたのよ。あ、一生何時くらいに起きた、うん、俺ほんま6時くらいに起きたかな。そんなことか、ありがとう。あ、でも昨日は寝てないけど、おとついはそんな感じやった。9時くらいに寝て。昨日寝てないの？昨日は2時間か3時間くらいかな、寝たの。頭回る、それで。そうね、割と平気かもしれん。お酒も飲んだし。でも全然無理なんだよ。俺ね、ほんま7時間くらい寝んかったらマジで頭回らんのよね。S、ありがとう。可愛いっていうか、セナさん人形みたいって言われてる。本当？うん。セナさんって可愛い、可愛いって綺麗って感じ。どういうこと、どういうこと、わからん。うん、確かに人形みたいだよね。うん。感情なさそうね、顔にね。覇気がないというかね。なんて、な、何がなさそうって？感情なく、顔になんか。あ、確かに、顔に確かに感情が。うん、すごいね、実写版リカちゃん人形のモデルに一万円向いてるんじゃない？あ、そうかね。うん、ただボンバラナイス、うん、意味バラナイス、お、ちょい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 、ケンヤお前、しかもなんかアイコン変えたから一瞬誰かわからんかった。ケンヤこらよお前、ありがとう、ケンヤ勝ち会やめ。大阪市民さん、私見たことあるぞ。大阪市民めっちゃイケメンな、知ってる？まさやまらんま、え、わかんない、会ったことある。君、セナに大阪市民ってめっちゃイケメンなん知ってるって聞いたら、わかんないって言われましたね。まさやまらんま。見たことないもん。あ、見たことないから、ね。見たことないもん。あ、見たことないもんはしかない、ね。初見でしょ、25個もありがとう。キリア、やば。もっと寝ていいぞ、まさやまらんま。すごいな。俺はもう睡眠取らないと絶対ね、もう頭回んないんだよね。まさやんばら、うん、頑張れ。肩痛いわ。毎月、髪付きチャンネル。今日もいいね。ありがとう。ありがとう。92になってない、みんな。え、マジでありがとう。91位まで2500ポイントか。なぜかプロソロも呼ばれたんです。あ、ね、呼ばれてた。まさやアイスクリーム、トロ。大阪市民さんもいたんだ。なんて、ちょっと待って、なぜかプロソロが呼ばれたってなんか言ってなかった、今踊ってないマサヤン、知らないあなたのボッキー、中山筋肉でマサヤンパンダ、母大きいな、大阪市民さんがね、うん、公式フェスの時に聞こえてません、美しいマサヤンよ、パンダ、なぜかプロソロさんも呼ばれてたんですよ。いや、なぜかって当たり、俺大阪市民よりもさ、フォロワー多いだろ、家族管理ないし、うん、まあ呼ばれるかな、あ、まあまあまあ、プロソロ認知度ないのに、あーって。は？やるやん。
124人見とるわ。お、トロミーどうした？グッバイ、やっぱりトロミーの彼氏は俺です。ありがとう。トロミーだから、お前だから大阪だらけだな。帰りたいんだから大阪だらけになってる、リスナーさんが。投げなくていいんだ、トロミー。愛感じるね。コメントだけでいいんだよ、トロミー。やばいのよ、もう好きになっちゃったんだよ、もうトロミー。もう俺トロミーのことめっちゃ好きだ。うん、全部解散でええからね。マジで優しい。とろみ。内技ではあわん。ここが勝負場やけね。ここが勝負場。え？めっちゃセナちゃんもなんか鼻かみやってる。ちみつきちゃんねちゃん、ありがとう。なんでいつも来てくれるの？優しすぎるよ。計算だけ。なぜ？は？計算だけ。マウント取れるの計算だけですよ。計算すらできないやつが言ってるわけだな。チャンネルちゃん、ありがとう。いくぞ。1対0だから、まあこれで負けても1対1だ。ただありがとう。いけるやつよ。無理だ。はい、はい、お疲れ様。ありがとうございました。ええっす。はい、お疲れ様。ええっす。マゴドくんから、ユーセーブナイス、ありがとう。眠くなってきた。やべ、めっちゃ眠い。MVP、まことくん、ナイス。やべ、歯の加工外れた、今、あくびした時、最悪。私は、しみじゃん。トロミーに嫌われた。終わった。1K 以上超えてる。フォローします。1K 以上超えてるから。なさい、まだまだ。チャンネルちゃん、ありがとう。ああ、もうちょっと 1K だ。なんか、ありがとう。カズくん、ありがとう。タカポン、ありがとう。タカポン、ありがとう。あと、皆さん、タップもありがとうございました。はい。あ、終わったか？あ、はい。1位トロミン、優しいな。さすが12万人以上のフォロワーがいて、めちゃくちゃ可愛くて20も。そしてトゥワイスも踊れ。うるせえなお前。待てや、トロミンに感謝してるやろうがお前。校長先生の話してるときな、喋っとったんか。小学校の頃静かにできひんのかなあ。あ、静かにできてる。いい子だね、セナちゃん。さすが、58歳の可愛い女の子だな。はい、感謝します。あれ？ちょっと待って、お前。あれ？切れた？もしかして。あれ？切れたよ。あれ？何これ？なんでもう一回するの？あれ？今、え？曲がってなかった？今。は？時間まだあったよね。あった、全然あった。全然あった。1分20秒くらいなかった。スタートしちゃってんだけど。セナちゃんがボタン押したんかな？ごめん、トロミー以外もみんなごめん。ありがとう。押してないよ。え、押してないの？は？私、たまにバグったわよね。申請、私のが悪いかな、これ。トロミンじゃない。ごめん、セナちゃんから依頼来たぜ。え、押してない、今。え、けど、お互いに何もせず始まった、もしかして。多分。え、やば、怖っ。申請許可をしたのってこと？許可押してない。は？怖っ。世にも奇妙な物語が始まりましたね。え？許可をしてないのに始まったってこと？私から来たって言われた今。来た来た、思いっきり来た今。で、許可をしてないの？で、セナちゃんも、怖っ。セナちゃんも依頼をしてないんだよ。やめて、怖いんだけど。幽霊じゃねえから、お前、けど6時20分でよかった。朝や。これが深夜3時とかになってみ、えぐいで。お久しぶりでありがとうございました。セナちゃんやーってなるからな。セナかいって。ん？はい、強制のバトルはちょっとしんどいね。強制やって今。そうやな、強制バトルもセナあかん。あ、強制あとも、もうセナちゃんとセナあかんくなってきたわけや。うん、はい、なんて、聞こえやった。滑ったように見せるのやめてもらっていいですか？怖すぎるな。1対1か。やばい、もうめっちゃ眠い、ほんとに。今までで一番面白かったかも。何やねん。あず、俺の首側が今までで一番面白いやつ。あずっきりやばらむわ。カズくんばらないず。りーちゃんにゃん、ありがとう。ゆうこばらんま、はちばらんま、やべ。超眠くなってきた、まさやばらんま。やべ、もう7時がタイムリミットかもしれない、俺の。
限界値が。アンリミットだね。うわ、なんかめっちゃ嬉しそうにしてる。ウィラーやめてかけないで。いくぞ。ガミつけちゃうねちゃん。頼む。ありがとう。俺がもうスイマにやられる前にみんなの団結で。ガミつけちゃうねちゃん。起こしてくれ頼む。なんでガミつけちゃうねん。ゆうこ、にゃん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 。あこ強っ、あ待って、ちょっと待って、お前、ふざけんなよ、お前。朝6時20分やぞ。強すぎるって。いや、東大阪さんめっちゃ来ますよね。やば。誠くん、やばい。ありがとう。誠さんですか？おい、ちょ、みつき、こらーみつき、ごめん。絡まんで、絡まんで、絡まんで。じゃあ俺ね、さっきみつきちゃんが俺のところでコメントしてくれてて、でトロミンにずっとそのお返しできてないっていう話をしてたわけ。そんならみつきちゃんも確かに俺みつきちゃんのところであのお返ししたことなくて、みんなのストレスが溜まっちゃってんだろう。うん、うん、私もプロソロさんにお返ししてもらったことない。え、嘘、一回もない。一回もない。落ち込んでたから投げに行ったら、うん、お礼もない。メッセージのお礼すらない。すいません。その後ユニバでボコボコにされたパイナップルさんのところで。最悪やん、俺最悪やん。誕生日おめでとうもない。あ、ごめん、それに関しては、9月、18日の日曜日、セナちゃんこの世に生まれてくれて、そうなの、 ありがとう。誕生日おめでとう、せなちゃん。土屋なんて投げたことないのに、配信中にユニバくれた、サブアカで。やば。お前もう土屋のことめっちゃ。ケーキも買ってきてくれた。ケーキもくれたの？うん。だって俺、せなちゃんの中で俺ってめっちゃやばいやつやん。ただのやばいやつや俺。やば、ごめん。私に恨みでもあるんか、ごめん。ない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 。それはだってせなちゃん、がな、リリナにユリバ投げて俺が負けるのも分かるわ。そんな、そうか、そんだけ俺、やばいな。お、ごめん、俺、セナちゃんに対して、たまたま、ね、え、なんて？あれ、まあ、たまたまやけどね。うん。そう、いつの間にか多重債務者になって、それな、いや、俺、セナちゃんにそこまで思われてるって知らんかった、ごめん。ちょ、ほんま、ちょ、セナちゃんにも返していきます、ごめんね。うん、いいよ。いや、誕生日プレゼント待ってるね。そう、S、そうやねん。うわぁ、早、はい、めと。ありがとう。MVP 誠くん、シューポークがすごい。ガミツキチャンネルちゃん、ありがとう。言ったった、言ったった。フォローしてありがとうね。タカポン、アツナリ、カズくん、ありがとう。あと、皆さん、タカポンありがとうございました。言ったったで。はい。はい、お疲れした。素晴らしいですね。はい。ギフトの代わりに食事で。プロソンさん、挟ませて大丈夫。はい、感謝します。はい、ゆうこ、りな、はち、きりや、みんなまとめて、Thank you な。じゃあまあ、ね、二桁チャンネルってお前言ったか。噛みつきチャンネルちゃん。噛みつき？噛みついてる俺。いや、何でもないですよ。噛みつきチャンネルちゃん、面白いね。何つきチャンネルって言うの？もういいです、もういいです。気にしないでください。はい。まあ大丈夫っす。せいなちゃん、今度本番投げに行きます。時間があったらね。うん。こんだけ長時間配信しとったらあるでしょう。私が。いやけどね、配信時間かぶってんだよね。確かにね。いやうん、まあけどセナちゃんの中で俺ほんま最悪なやつやなって思って、今聞いたら最悪やなって思っちゃいました。うん、落ち込んどんなと思って、わざわざ。いやほんまやろな、ほんまやろな。なんでやろうな、普段そういう専用なかなか。なかなか、だから裏切り行為しかしてないよね。そうそうそう。だからほんまに、さっきトロミンにも言ったんやけど、うん。ピーマンバラ、トロミンにも言ったから、その、配信時間とか、マジで兼ね合いがあるから、銀行振り込みで10万とかマジで送れるから、マジで言ってくれっていうね。その、ほんまに、俺マジで、投げたくないとかじゃなくて、タイミングが合わんくて、逆に、うん、その、うん、銀行振り込みとかで言ってもらったら、その支払い日が間に合わなかったとしたら1日10万プラスでもいいからっていう感じなんだよね。マジでそれくらいの気持ちなんだよね今の。ありがとう、ありがとう、ありがとう。うん、だからほんまに
そう、誕生日プレゼントで10万円全然送れるから、うん、ありがとうね。欲しかったらマジで、うんうん、あの DM で、うん、お願いします。私の口座ここ ATM よろしく、早く10万振り込むやって、ちょマジで伝えてくれたら行くからマジで。うん、試しにやってみようか。ほんまにやっていいよ。冗談抜きで。やっていいよ。申し訳ないので、あ、けど10万はちょっと10万ももらってないか、さすがに。うん、そうだよ。セナちゃん何をくれたんだったっけ、俺に。それも覚えてない。ごめんごめんごめん、すいません、いろんな人からもらってて。大したもん投げてないからね。はい、いや、じゃあ、だから、どれ、大したもんやと。オルゴール投げただけだから、私。オルゴールって1500ポイントやったっけ？オルゴールって何本やったっけ？うん。そんなもんやったっけ？うん。じゃあ、多分やけど、オルゴールって、まあ、ん？ 3000 ポイントやったっけ？ 3000 やなかったっけ、オルゴールって。3000か。じゃあまあ、普通に。あ、2399だ。2300。だから、だいたいポイントの2倍ぐらいが課金する額やん、だいたいね。うん。うん。そうすると、まあ、だいたいまあ、5000円ぐらいになるけど、まあ、申し訳なさも込めて、1万円でどう？普通に1万円じゃん。銀行振り込みでいけるわ。それやったらさ、お互いにさ、別に、なんもないやん。1万円でしょ。ほんまにって、いらないと思うんだけど、俺は、マジで1万円、お返ししたいのよ。ほんまに。たまたま私の配信見かけたら、見かけたら、うん、なんかして。見かけたらね。うん、けど、こうやってさ、まるで俺がさ、なんか言い逃れしてるみたいになるやん。だから、ほんまに、ネタでもいいから、あの、振り込み先うん。うん、あの送ってくれてもいいから1万絶対払います、ちゃんと。え、いらん、ユニバがいい。は？お前ユニバの方が金かかるだろうが、お前。だってお誕生日プレゼントでしょ、お誕生日プレゼント。だから投げに、じゃ投げたいのにやけど、何やったらいい、何やったらいい、言ってください。その瞬間一瞬でつけるから話。いや誕生日過ぎちゃったしな。今週だって私ゆったりするからさ。うん。先週ガチ週やっちゃったからさ。はいはいはい。やけ、ちょっと助けて。オッケーです、オッケーです。とりあえず、セナちゃんは俺を勇気づけてくれた時に観覧車をくれたわけだよね。違う、オルゴール。あ、オルゴールが全然話覚えてないや。やば。やばすぎやわ。俺もうやばすぎや。もう朝6時半やからもう頭いってるわ。ちょっと遅延も含めね。うん、え、何を含め？うん、遅延も含めてって書いてあったっけ。遅延も含めてってお前もう借金取りやん。うん、はい。あ、ごめんな、長く喋って。はい。おう、じゃあまあ、うん。いや、ほんま、俺が、全く来ずに、やばいってなったら、まあ、ちょっと振り込み先教えてもらったら、うん、すんまそんの1万円。あげますんで、うん、ユニバの方がいいけ、一応じゃあユニバやったら、その、うん、だいたいその俺らのその収益からいくと 1.1 円ぐらいなのよ、そのわかる、1コイン 1.1 円なのよ、うん、収益からそのコインに変換した時で、うん、ユニバだいたい3万5000ポイントやとすると、うん、3万8500円なのよ約、うんうん、ユニバって現金にすると、うん、だから、うん、まあ、普通に5万とかの振り込みでもよかったら全然行くけど。だってさ、冷静に、うん、税制に考えてくれる、うん、5万円分を課金して投げるとするやん。でも、うん、せやちゃんの手元に入るのって4分の1やから1万2500円ぐらいなんねんで。いや、わかるよ。だから現金で5万もらった方が、うん、まあ、え、得なのはわかるよ。得なのはわかるけど、ライブでユニバが見たいんだよね。いや、わかるんやけどな。うんうん、けど、うん、そうなると俺が投げるタイミングと投げに行く時間がなんかそのね、そう、合わへんのよ。なんでだろうな。言ってくれたらその瞬間一瞬配信つけるけど、ね、だからそのね、セナちゃんの配信に行く習慣が俺なくて。どうしても私そこでユニバを投げたくないんだね。いや、じゃあユニバ、じゃ今投げ、じゃ投げたい、投げたい、ないや、投げたいよ。じゃじゃ、だから投げたくないわけないんやで。おうおうおう、そうそう。いや、なんでやろうな、ほんまに。なんなんやろうな。
元気のかい。セナちゃん。ランキング上げたくない。じゃあ、そうでもなくて、なんやろな。セナちゃん、じゃあさ、うん、今から配信しますとか、なんか、けどな、セナちゃんからメッセージ、ガチバトルでのなんかメッセージとかもらったこともあるけど、それも、いけたら行きますかっていう、なんか、なんでやろうな。なんか普通に人として普通にこうやってコラボさせてもらってるんやけど、なんか恋心があんまないのかもな。普通になんか女性と喋ってるぐらいで終わってんのかな。ときめきがないのかもしんない、もしかしたら。ごめん。いや、それは別にいらんよ。だからさ、俺さ、その人としての問題、人としてのそうそうそう、確かに。だから人としてやから、人としての問題だったら5万円で解決するの、銀行振り込みで普通に。いや、ここはさ、だってさ、こう配信同士のつながりなわけ。いや、まあ、せやけど、いや、全然、うん、そうさ、配信同士のコラボ相手現金振り込まれるのってちょっとどうだ。いや、けどそうやな、めっちゃイメージダウンしてるようなはずはずいな。どうしたらいいの、みんな。でさ、これさ、俺この配信中に投げたいって思ったのよ、さっきとろみちゃんとやってる時も。忘れないようにユニバ投げようと思ったのにできないんだって。やろうと思ったら、とろみちゃんにユニバを投げようとしたのにできなかったの。このなんていうか、配信中やったら一回自分の配信を終了してからじゃないと送れないんだって。そうだから、だからもうそれが送れる仕様になっとったら送れるのになって思って。だそのサブアカで送ればいいじゃん。サブアカやったら課金せなあかんやん。うん、で、うん、あ、え、せなちゃんそれでやってんの、いつも。いや、私はやったことないけど、土屋くんはしてて、サブアカ、今配信してる。確かにやっとったもんな。うわ、そっか。うん、あいつ、頭ええな。くっそ。え、ちょっと、俺も。頭いいかもしれんよ。いや、ほんまや、ちゃう。俺、なんかさ、さっきはずっとさ、借金取りから逃れようとして、言われてただのクソメガネにしかなってないよな。なんなん、これ。ほんま。俺、だって、振り込みは個人情報か、そうか。ずっとうるせえな、ごめんな。オルゴールでユニバ返してて破産するよ、それな。じゃあ、セナちゃんもう一回やるか、とりあえず。俺は、まあ、とりあえず、うん、セナちゃんとバトルすることで、まあ、なんやろうな、セナちゃんのリスナーを増やすと。セナさんのファンも増やすと。で、セナさんのランキングも上がるかもしれない、うん、チャンスを与えるという意味においては、俺は、セナちゃんに貢献できてるっていうところも、少なからあるよな。もういいよ。もういいです。もういいです。いいですって言われたんやけど。大丈夫です。あ、S、その通りやな。そういうことな、S、それな。そう、土屋は、サブアカで配信しててからコインが溜まってるからやるって。そういうことやね。そういうことやね。だから、俺の場合はね、サブアカ全然その使ってないから、溜まってないのよな。うん。なるほどな。ランキング外やけど、わしもおるで。もうみんなからのあの、金返せのコメントがもう多いんやけど。あ、じゃあ、さ、ちょっと待ってよ。じゃあ、みつきちゃんも銀行口座教えてくれたら1万円あげるから、教えてやろ。やめなさい、そんなこと言うの。もう、恥ずかしいのよ。やめなさい。本当はさ、もうお返ししたいのにさ、投げれない自分が恥ずかしいのよ。うん。いや、あれは皆さん、タップもギフトもいらないのではないでしょうか。いや、ハチ、そんなわけねえだろ、キリアバラミン。キリアバラミン。みんなからの応援があると頑張れるんだよ、俺も。行くぞ、みんな。そう、キリア、ごめんな、ほんま、ゆうこバラムマ。あ、トロミ、ごめん、いや、ちゃう、真面目なんだよ、俺、ハチバラムマ。うん。そやな、そやな、おりゅう、そやな。あと1本バラ恵んでいただけないよ、ずっとくるくるしてる。すまん。一回出て、もう一回入ってきたら。あ、そやな、そやね、メロン、そやね。行くぞ、勝つぞ、とりあえず。いっちゃん、ありがとう。とりあえず、ありがとう。俺が勝って、セナちゃんからのユニバ待ってるわ。どういうこと？意味わからんよな。いや、俺も8月25日誕生日やったから、セナちゃんからの指はないなって思って。そうそう。ジャモちゃん、ありがとう。ケーキ、ジャモちゃん。あ、そこを送るって言って笑っとけばいいんだよ。みんな本気で言って。マジ？いやけどね、俺はね、ほんまにお返ししたいって思ってるんで、ユニバくださいがくるくるしてんです。どういうこと？俺がちゃん、ありがとう。やばいやばい、負けてるや。やべえ。嫌われてるわ、みんなに。まあちょっと悲しかったな、なんかね。ちょっと悲しさはあったよね。あ、なんか、うん。何も、うん、いや、慰めに行った時ね。あ、そうやよね。
うん、そう慰めてくれた時は多分ね、めっちゃ嬉しかったのよ、俺はね。そうそう、泣いてたもん。あ、泣いてたでしょ？あんた泣いてたのよ。ありがとう。忘れとんよ、それ。忘れてるな。ユニバでユニバ返してもどっちも損だからね。あ、確かにね。そうだね。はいはいはい。ちゃんありがとうございます。ありがとうございます、本当に。ほんまやな。あ、ネタか。いや、ネタじゃないんだよな。ちょ、若干ガチ、若干真面目も入っとるからな、セナちゃんのそれ。うん、な。すいません、セナちゃん。いいよ、気持ちなんで大丈夫。別に、気持ちだからねって。うん。じゃあ、せなちゃん、ほんまさ、もう、やみすぎて、やばくなったら連絡して。もう、私。やまん、もう、私。やまへんのかい。考えすぎるか、俺。いや、ちょ、ほんまに。なんやねん。ああ、ハリツには絶対にユリは投げません。絶対にユリは投げ、あいつ1円も金使ってねえから。俺が全部おごったから、屋台五流もおごったし、もう全部おごった。その次のバーもおごったし。お金の計算ばっかり、計算はお金のために使われたのに。まあね。いや、こういう時こそね、計算せなね。そうそう、気持ち返せばいいんだよ。わかった、とろみ。ありがとう。とろみもせなも、ありがとう。うん。もう投げない、二人には。言ったら炎上するか。いやいや、グビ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 も投げないって言ったら炎上だよ。そうそうそう。二人とも絶対投げるから、もし俺が投げなかったら、今月末までに振り込み先教えてもらったら、絶対にセナちゃんには、まあ1万円で、トロミには10万円絶対に払うから。正直オルゴールなら私返さない。正直オルゴールなら私返さないってトロミが言うてます。セナが、セナ見たか。うん、お願い、ナイス、まことくん、ありがとう。私、ちゃんときっちり返しちゃう人だから。優しいな。優しいな、セナちゃん。いいぞ。もう俺はもうずっとこの返す返さない問題で喋りすぎて、もう眠くなってきたぞ。うん。もう眠いぞ、とりあえず。うん。だからもうこれはもう寝よう、みんなで。顔がポコポコ、ねえねえ、顔がポコポコポコおかしい。加工取れたり取れへんかったり。やがましいわ。やがましいわ。じゃがいもちゃうで、お前。はい、感謝しましょう。めっちゃウケてる。ありがとうございます。ジャモちゃん、ありがとうございます。マコトくん、ありがとう。カズくん、ありがとう。ピーちゃん、ありがとう。ダンちゃん、ありがとう。つなり、ありがとう。なんか、ありがとう。と、皆さん、たぶんありがとうございました。おめでとう、せなちゃん。かわいくて、勝負にも勝って、すごいいい子だね。はい、感謝します。みなみな、ありがとう。ゆうかも、ありがとう。二人ともみんなまとめて。まあ、ありがとうね。誕生日のおめでとうの気持ちのギフトを送りなさいって、しぼみるやん。そうやな、確かにせなちゃんに誕生日おめでとうのギフトやな。何がいいかな。あ、誕生日ケーキか。うん。誕生日ケーキのギフトがいいな。うんうん。え、今日何時までやんの配信。え、もうちょいしたら切るよ。もうちょいしたら切るの。終わるタイミングも多分一緒になりそうなんだよな。え、で、黒沢さん切ったら切ようか。俺が切ったら切るのか。投げに行けないじゃん、そうなると。なんで。え、どういうこと。俺が切ったら切ろうかな。切って、ちょっと待って、切ろうかって。そういうことね。俺が切ってから、せなちゃんがちょっと待ってってことね。うん。そうかな、どうしようかな、ちょっと待ってね。え、7時ぐらいまでやれそうなの。やれるよ、だってもう7時でしょ、今。そうやな、どうしよう。まあ、じゃあ俺眠いから、OK。わかりました。うん、じゃあ俺、このまま切るから、まあ、7時ぐらいまでやってたら絶対行くわ。うん、うん、ありがとう。うん、まあ。ケーキ待ってます。うん、オルゴール以上は返すわ。楽しみにしとけ。じゃあね。ありがとうございます。